お疲れちゃんスラッです。今日ですね、バランス調整で強化されました地獄のリリゴレ使っていきたいと思います。ということで、今回バランス調整でね、カードが8枚かな、はい、調整されたんですけども、まあ、そのうちの結構メインちゃメインのね、どでけえ調整ですよ。環境がすごいことになりそうだね。はい、調整がありました。リゴレ君です。はい、攻撃速度が全ての形態で 15% 速くなってますんで、まあ、とりあえず今までよりも火力が出ます。はい、タワーを削るのが速くなってますということで、1回ねこのデッキで世界一を取られたプレイヤーもいました。このエリゴレデッキで、はい、やっていこうと思います。夢がありますね、これで。だって残り何時間、残り6時間ぐらいでトロ800ぐらい上げて世界一フィニッシュしましたみたいな感じだったと思うんですよ。内容多少違うかもしれないんですけど、っていう夢があるんで、夢しかないエリゴレデッキでさえ、皆さんでね夢を使いましょうということで、とりあえずケツエリゴレです。で、ダクネつけてヒーラー欲しいですねって感じかな。で、あとなんかダクネが変わりましたね。この絵が可愛くなったのか、なんかかっこよくなりましたね。そう、前となんか変わりましたが、それもエリゴレの強化となんか関係あるのかは知らないですけど、さあということで、まさかのインフェマイティファイボ、さあマイティファイボ、これやばいですね、冷静に。さあマイティファイボで私の攻撃全溶けしそうですが、まあライドラなんか世界変わりそうな気もしないこともないですね。さあ、まあまあまあ、ここはこっちでいいやろ。さあ適当に守ろう。なんか守りすぎるの良くないですからね。さあこれワンチャン行きたくなるよな、こういうの。ヤクザかな、まあ行ってみてから考えようか行ってみてから考えよう。そう、行ってレイジかけてね、ヒースピを遅れて、あー今のね、マジで惜しいですが、さあ、あ、でも、え、さあ1本一応折れました一応ね。よし、さあヒーラーで受けて、よしよしよし、しかも嫌な温存できる。これさ、どうしよう、なんか潜られるのやだな。これ逆に釣ってから潜るのがうまいですね、相手そうしてきそうっすよ。お、でもこれは嫌でいい。いや、マイティにも当てたかった。でもこの俺のエリゴレやべえかな、冷静に。さあもう防衛エリゴレなんで、まあ仕方ねえか。アドは上げすぎか。これエリゴレって何コスト上げるんだっけ。やべ、4だっけ、やばすぎ、覚えてないな冷静に。さあ一応守れてはよ。さあこれはちょっと攻めに切り替える男です。はい、さあここは一旦攻めてから考えよう。なんかワンチャンのなんかマイティやばいけど、マイティやばいけど、多分攻めたらね、エリゴレの火力がさあエリゴレの火力が桁違いです。いや、あんまぶっちゃけね、 J シーズンとか一回も触ってないぐらいなんで、前のエリゴレはそんな覚えてないんですけど、まあ良かったね、1回目。はい、チンパン成功です。さあ、あれね、やっぱ相手がうまいとこう形作らせないようにね、マイティやしまいとかでプレッシャー与えてくるんですけど、やっぱそこを無視するのもね、実力ですからっつって、はい、あんま守るなよみんな、守ると負けるからな暇だったら守ってもいい。うん、なんか危ない時、やばいやばいやばいってなってる時ほど、一回無視やって言って、無視で落ち着かせてね、自分を。さあということで、一旦エリゴレ出して落ち着く。俺はエリゴレ、ライドラやだよねマジで。って言って、俺にもライダーいるんだけど、ビリビリしちゃうからね。さあ、ウルトラなんかフリーズが来るとマジやばいよ。あ、来ました。あ、でもこれは一旦ヒーラーまで行っちゃって、タル来たらマジ、お、終わったんじゃね終わったんじゃね。いや、マジで、おお、ちょうどいい PSP が。さあ、ダクネ回復してコウモリで、ヒラで、いやー、ボーラー強い。さあ、ボーラー強すぎて、なんとも言えませんが、これもカウンターで、まあ、バルーン来ても、
まあインドラだけで守ってみたら許容っすね。あんま守りすぎるの良くないっすね。なんだここでもう逆行っちゃうっていうさ、あなたボーラーがいないサイクルだよって。よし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 、ボーラーいないんで、まあライドラフリーズ嫌だよねっていう。もう俺もライドラフリーズなんで。さあまあまあ、さあからのレイジでライドラ回復したい。ヒースピヒースピ、忘れてた忘れてた、見てるだけだった。さあ、お置いて終わったさあビリビリ地獄にはまり、あー思ったより守られちゃうんですね。さあ意外となんかこれ1個折れてないのもちょっと怖いですけどね。さあでもここからちょっと大事なのはエリゴロを出すのかどうかみたいなとこあるけど、まあ一旦行くか、一旦行って、まあレイフリーズやべえよな、もしフリーズ来る、トルネードも来る、まあライドラ頑張れる、ライドラ頑張れる、マジお前だよ天才になれるやつ、マジでライドラめっちゃ頑張ってんだけど、やばいやばい。さあ守れるのかっていう話よね。いやー、まあまあまあユニット残るのが大事ですからね僕は。よいしょ、いや守れそうだな、なんか。お、守れませんでしたが、これはなんかものすごいえぐい目のカウンターができそうな気がするが、俺のこのレイジの位置が下手すぎてなんとも言えんが、おっとインドラが焦げたな、タワー。おいさ残り1000だったかな、キング折れなくてもまあまあまあみたいなところはあるが、エリゴレ攻撃スピードだっけ、上がってんのかな、上がってんのかいや上がってるんですよ、15%多分15%上がってるから、結構相手にもやっぱプレッシャーになるっすよね。トゲとかは一緒なんですけどね、やばい、めっちゃ削られるっつって相手も焦ってね、冷静な対応ができてないのかもしれない、まだ。まあでもこのエリゴレってやっぱカウンターがね痛い。そうだからできるだけこう一回の攻めでねタワーを折ったりしたいんですけど、やっぱミリ残るだけでもねきついのよ。うわ200、300残ったらもう一回エリゴレで形組まんと終えんねんってなるんですけど、まあそういうミリ残りとかがね、今までミリ残りだったのを全部落とせるようになります。はい、普通に強そうだけどなエリゴレマジで普通に強そうなんだけど、俺今季もしかしてエリゴレの人、前シーズンキョスケクローンで今シーズンエリゴレ、そして前期休憩中はエリチャイ、やべえだろ持ちデッキがマジでイカれ始めてます。さあこれはまさか、これはまさかまさかですよ、でもこんなん先に組んだ方が勝ちだろ、こっち。なんか変な呪文がない限りありましたね、ファイブ。さあでもいやー、おヒラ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 、いかよ、おっとってくれ、ヒラ全回復来た、全回復、はい来たー、これやべ、こっち、これもう終わりやろ。よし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 、もう一回向けなんならエリゴレ行ったら、もう一回エリゴレ行ったらやばいから、いややめとくか。さあもう一回さすがに橋前エリゴレはヤンキーな気がしたので一旦落ち着きますまあそりゃ使うよねっていう話よね、みんなそりゃそうだもんね、こんな強そうなデッキないもん。さあこのこいつだけぶっちゃけ仕留めたらね俺の勝ちなのよって思ってるんだけど、樽だったかな、やなんでもないんですよ。よいしょ、はい終わり、簡単今期簡単か、ちょマジで夢見ていこうかな、エリゴレだけ30日間エリゴレしか使わないちょっと上手くなりそうだけどなエリゴレをいやでもいやめっちゃ強いけどな、今んとこだってあの今までボーラーのさっきのフリーズとかも絶対きついんですよ。そう絶対きつい、ボーラーフリーズであんなダメージ入らないですから、固められてる間に結構溶かされてダメージちょっとは入るけどみたいな、カウンターでいかれてですけどしっかり折れる、タワーはやっぱしっかり折れることが大事ですね。
さあ地獄のエリコレ環境なるんすかね、どうなんだろうな。まあエリコレに対応するのはやっぱボムタワーとか、まあロケットとかですかね。守り堅いデッキがいかに増えるかですけど、さあこれはあのエリコレがないので、まあ、さすがにこうやって受けるしかない。さあ柳雄士、まあここで端前エリコレダクネは行きたくなるんですけど、行くのはまあ沼ってる時なら行くってことでダメです。はい、さあレベル13だとか、まあ別に何でもいいか。さあでこのスケルトン部隊でさえヒースピも出さずに許容します。やべやべ、コウモリ出して早く。うわー、ソウルフル使ってくんないっすね。これは行きます。なぜなら相手がファイブまで使ったので、ここはそうインフェで溶かされるんですけど、このインドラをぶっ刺して僕は勝ちますっていうプランですね。インドラをぶっ刺して勝ちます。なのでここは攻めヤナまで行ってあげて、リセットが早欲しくないがコストがなくて、1本折ってよし。さあこれはまあ理想的なあれかな、このデッキだとインドラをぶっ刺すっていう。ああ、そのロケットうまいっすね、マジ。うん、折れちゃう。痛え、ダクネ。こうなるともったいなかったってなるっすよね。いや、これ行く？このミリ、このミリ行ったらダメです。はい、これ行ったらダメですね、ミリなんでね。さあでまあここはケツエリコレでもいいが、ケツヒーラーでも良さそうっすね。なんかユニットこれ貯めれば相手はきついと思うんで、まあ、キアに穴目打ちたいな。さあインドラのスケブも矢打ちたいけど、優先は吹きやすかね。さあ来る、さあさあ、うん、さあファイブを結構ゴリゴリ使っていますね。俺からしたら嫌っすね。まあでもファイブゴリゴリ使うんだねと思いながら逆立ちを組んでいきます。あれライドラで破壊したいっすね。破壊っていうクラロワで破壊なっていう。やべ、俺のライドラ無能かマジで。やべえか、やべえ、これどうせスキップが来る。いやそうっす、ちょっとやっちまです、やっちまです。ちょ、一旦もう一回ね、もう一回ね。さあインフェをなんかええ感じにやりたいですね。これちょっと一回あのファイブ使ってもらってねみたいな。さあ吹き矢はやー徹底したいな。いやーこのファイブ美味しいぞ、たまるぞこれ。溜めてけ溜めてけ、さあまあ、いやこれは美味しい、ここも打てる。ちょっと早いが2体ヒーラー、ライドラお願いリセットして、マジで神。リセットしたらもうあとはあぶっぱ。おい、さあこれ一瞬のね、後ろからとりあえずケツエリコレ組むのも大事ですけど、やっぱ相手が攻めていきそうとかあると後ろからヒーラーダクネとかでね、待って待って、ユニット溜まって溜まって端前ポーンでヒーラー添えてみたいなね。今みたいな耐えもちょっとね良かったですね。しかも最後はすんなり削れますね。あんだけユニット残ってるとだし、まあ、エリコレの火力も前より上がってると考えると、一回形本気で組むとマジで折れる、折れるっすね、マジで折れる。まあ慣れたら分かんないですけどね。エリゴレこんぐらい防衛しなきゃいけねえっていう、まだみんなね今まで通りの防衛だと、あれこいつなんでこんなタワー殴ってんつって言いたいっす。さウォールブレイカーもなんか多いっすね。あ、出たダクネの新スタンプ、可愛いっすよねあれ、欲しいんだよ、ね、さあまあこれエリコレないんでね、なんか来たらレイジ防衛して
カード回して0時ヒースピーぐらいで回したいですよね。さあ、あーまあ俺は一旦いっか、ヒーラーでいいや。さあエリゴレダクネヒーラーは基本セットでいきたいので、あーこのデッキあれだな、マジアチャクやばいっすね。気づいた。いや俺これさ無視しようと思ったんだけどさ、どうなんだろう。ヒーラーがいないんですけど、まあちょっと行っとこうぜ。あうまい、ライドロやべ、ああ相性かさあこれメガナイトオールブレイカーでザッと使ってるんで、これ折れるっすよ。グッドゲームで行くと、はい、ザッと、あ間に合った。やべ恥ずかしい、これやべやってた、これ今相手カリカリ、マジで世界一ダサいグッドゲーム、多分これよりもダサいグッドゲームしたことある人いねえと思う。さあでもここも、大人な攻めをしていきたいと思います。これが本気の許容、本気すぎる。で逆攻めてきたら守ればいいんです。そうですね、はい、やべやべやべ、これやってるっす。ヒーラーいね、しかもまあ一旦レイジで溶かしとくか。頑張ってくれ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 。いやでもエリゴレめっちゃ入るな、いやめっちゃ入るなマジで、そのえめっちゃ入るな、よしよし。いやいいねいいね、タワーは別にあの2個あげるね、2個あげるデッキやねんけどな、それやばいな。いやでも3つはやばい、3つあげない、やべうまい、やばい3つあげない、やばい待って、いや耐えるこれ、耐えます、ゴールブレイクは耐えるので、4、うおーい4あぶねえ、ライドラ圧着、圧着いきついっすね。そうライドラやられたの痛かったっすけど、圧着いマジ対応できないんで、ガン無視か、まあ真っ向正面からもう、ああ圧着いるんだ消えてるんだぐらいの感覚でマジでもうゴリゴリ形組む方がいい気がしましたね。さあエリフレ強っ、しかもサンクラ率やばくない、今5000やって4つサンクラなんですよ、ね、しかも1試合3分も経ってない試合もある、コスパいい。あこれやばいな、近々どうせグローバル大会とか多分来ると思うんですけどラバだけは使わないことをおすすめしますね、多分理不尽に勝てないと思いますよ。そうこのエリゴレだってライドラインドラダクネレイジヤナアミヒース、もうラバだけはもうボッコボコですよデッキなんで、これいいなぁいいなぁとか言っちゃってさあ、こんなんも逆っすね、うん知らんがなんやってやりこくいいよいいよそんなん、軽い軽い。さあヒーラー欲しいなぁ、おぉこれはまたでも相手の敵もすごいことで、こんなんも結局ねインドラ強いんでね、で何も考えずレイジまで打っちゃって、はい、あとは頑張って、インドラマジでぶっ刺され、うわ相手のマスク偉いな。さあでもこのねあのミリのやつらが結構削ってくれますね、言ったらこれで2270まで削れてるんで、まあ、結構削れてはいる。さあまあ同じことしますか、まあ左でもいいんだけど2000降りたいっすね、まあ、防衛迫撃が結構やらしいな。あれライドラ多分ここに出すとまた真ん中マスケでも行かれそうだし、うんでもライドラ欲しいっすよね。あれ5あったっけ、あーこれやべえな、ババ1万やべえかもしれない。ただもヤナアメ相手もヤナアメだ。さあヤナアメはね結構このエリゴレダクネのメタになってくるんで、ちょっと怪しいぞ。バルキリーもいて
でも相手守ってるだけですもんね、今のとこ。俺が勝手に攻めて負けてるんですよね。さあ、ライドルいいよ。もう一発？いやーん。さあ、じゃあ、こっからは、エリゴロを出しません。一旦ね。っていうサイクルで戦いたいですね。とりあえず、ババを突破できないんで、この、結局、ユニットこれ貯めないといけないですね。なんなら相手も山雨だからこその、ライドラとかこの、ユニットを頑張って貯めて、貯めてでいきたいけど、相手も、そうはさせないようにしてくる。いや、いいよ。お？ああ、全部いかれた。そんなバカな。さあ、ちょっと悪くはなかったっすけどね。惜しかったですね。さあ、さあ、ペースは来てますよ。うん。さあ、これ一旦、本気の防衛した方がいいです。本気。お？で、これは相手今、ババ使ったっけ？何使ったっけ？なんか使ったっすね。なので、ババ回んねえだろ。あー、それは、でも、寿命が、ちょっと伸びただけっていう。さあ、ライドラパーティーの、なんならババがいないので、エリゴレを追加して、いや、エリゴレ、削ってくる。さあさあさあ、こういうね、こういうちょっとダメージが通りにくい相手ですね。施設、ババ、バルキリーとか。こういう相手にも、しっかり削れる。いや、いぐ。まあ、相手が柳雨だけしかなかったのはね、救いですけど。さあ、マジで負けんな。新環境始まって今、エリゴレで、なんだ、6連勝ぐらいしてるぞ。マジ。めちゃんこ強くない？今のも多分ね、強化されてなかったら怪しかったっすよね。最後。まあどうだろう、結構いい形はできてたっすけどね、思ってるより削れちゃうな。思ってるより削れちゃうっすね。結局なんで2回言った。まあでも結構リアルにね、強そうな時いろいろ思いつくっすけど、ババクラのロイフグとかスケラーとかコカツとかあるっすけど、冷静に真面目によ、一番強え一番強えかもしんねえな。あんま言いたくないけどな。あんま言いたくないし、いやー、これは一応インドラで守る。インドラはね、結構これ逆サイ防衛単体インドラだけは結構良くて、なぜならこのインドラに相手も対応しないといけないんですよ。そうだから、そういう意味では別に守ってもそんななんか悪いことない。さあ、このインドラにね、相手対応しないと終わるんだよ。ああ、さあ、ザップ。さあ、ザップとか使っちゃって大丈夫？ダクデのコウモリめっちゃ出るよ、これ。ああ、敗北か。あ、でもいい CSP と見せかけて回復してた？さあ、まあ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 。1700、結構削ってくれましたね。まあ、この、あ、これ絶対嫌な雨でよかったっすね。うん、まあいいか。はい。マジなんかいつもと違うことしちゃうっすね。いつもこういうの使わないから。よいしょ。さあ、多分いらない嫌な雨でしたね。あんまなんかね、こういう変なとこでコスト使うとね、後々よくなくなるんで、やめた方がいいっすね。いや、こういうことっすよ。まあ、これぐらいええやろ。さあ、バルキリーインド5なんで、まあ、ライドラ最強って感じかな。うん、5ザップか。ライドラヒーラー残したいですね。またババが来たっすね。お？さあ、これは、普通にラバルなので、一旦守るっすね。一旦守ろう。一旦守れそうじゃない？ああ、こうやって逆サイバランくんのか。こういうタイプは。そうっすね。
ライドで行かれるとやばいっすね。いやー強え。レッドフィーバーって。さあ一旦真ん中エリゴルでターゲットだけ取って、ヒーラーは左側に。まあそんなことはええか、届かんでもなったわ。いや強っ。いや相手の逆サイの攻めもうまかったっすけどね、うまさじゃ勝てないんですよこのエリゴレにはね。そんなわけでこちらね、エリゴレダクね、マジで強いです。さえ秒でトラ上がります。マジで騙されたと思って、皆さんも今期トラゲこちらでねやっていきましょう。ではお疲れさんでした。